新冷戦とも呼ばれるほど激しく対立するアメリカと中国。双方はウイグル族の人権問題でも対立を深めています。ウイグル族はこちら、中国の西部新疆ウイグル自治区などに暮らすイスラム教を信仰する少数民族です。ウイグル族の間では中国政府の宗教政策や国の人口の9割以上を占める漢族との経済格差に対して根強い不満があり、11年前には大規模な暴動に発展。その後、中国政府は締め付けを強めています。それに対して先週ワシントンで大きな動きがありました。議会で圧倒的多数の賛成で可決されたウイグル人権法がトランプ大統領の署名によって成立したのです。法律では人権侵害に関わった中国の当局者に対し、入国禁止や資産凍結の制裁を科すよう求めています。この法律は新疆ウイグル自治区で100万人以上が収容施設に入れられたとも指摘しています。一方、施設では過激な思想の影響を受けた人などに職業訓練を行っていると説明してきた中国政府。今回の法律に激しく反発しています。这一所谓法案蓄意诋毁中国新疆的人权状况，恶毒攻击中国政府治疆政策。涉疆问题根本不是人权、民族、宗教问题，而是反暴恐和反分裂问題。今回のウイグル人権法では、海外で永住権や市民権を得たウイグル族の人々までも中国当局による脅迫や嫌がらせを受けていると指摘されています。そうした事例は日本も無関係ではありません。一人のウイグル族の男性が取材に応じました。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ローズじゃんけんケバブ、ローズじゃんけんケバブ。新疆ウイグル自治区出身のハリマト・ローズさんです。15年前、大学院留学のために来日。今は千葉県でウイグル料理店を開いています。ローズさんにじゃんけんで勝てば大盛りになるサービスが名物です。仕事の傍ら、ローズさんは日本のウイグル族の団体の幹部として中国の人権状況の改善を訴えてきました。先月、ビデオ電話がかかってきました。故郷の兄からでした。中国政府を批判するデモに参加したのか、何度も尋ねられました。不審に思ったローズさんは兄に内緒でやり取りを撮影していました。その直後、画面に見知らぬ男が現れました。男は政府組織の所属とだけ名乗り、在日ウイグル族団体の情報を求めた後、再び連絡すると伝えて電話を切りました。2度目の電話は4週間後。私たちはローズさんから事前に連絡を受け、その様子を撮影しました。
情報機関である国家安全局の所属だとして画面に現れたのは前回と同じ男。証拠を示すよう求めると、あるものを取り出しました。そこには国安という文字。男は強い口調で協力を迫りました。さらに、ローズさんが協力すれば、日本国籍の取得に手を貸すと持ちかけました。